皆さん、おはようございます。2週間ぶりになります。どんな感じで過ごしていましたか？こちら、今日は、鶴岡とってもポカポカ陽気になりました。今日のエプロンは赤です。なんか、赤とか、春子さんで、綺麗な色が似合うということで、ちょっと、コーディネートしてみました。はい。では、今日なんですけど、ホットケーキミックスを使った、おかずご飯みたいな、そんな感じでいきたいと思います。はい。早速なんですけれども、今日使う材料なんですが、ですね、ホットケーキミックスと、あと、牛乳、卵ですね。この辺は皆さん通常使うと思います。あと、チーズ、アーモンドが入ったチーズ。あとですね、玉ねぎと、しめじと、くるみと、ミックスベジタブル。レシピには、小松菜って書いてあったんですけど、小松菜でももちろんいいです。今、ちょうど旬ですのでね。で、あとは、魚肉ソーセージです。なぜ今日この組み合わせかっていうと、後々お話しさせてもらいたいと思います。では、早速作っていきます。もう今日も混ぜて焼くだけなので、とっても簡単です。でも、ちょっと、体にいい、いつもとはちょっと違ったホットケーキですね。機能を選択してください。アレンジ調整をしてください。用です。で、先にくるみですね、これ。からいり。ごめんなさい。はい。はい。これ、から入りします。はい。で、ちょっと今日、菜箸忘れてきてしまってですね。まあ、なくても、フライ返しあるので。から入りした方が余計な水分も飛んで香ばしくなるのでこんな感じでちょっとさっとから入りしてもらうといいかなと思います。でちょっと大きいままにして噛むっていうことを食感を楽しんでもらいたいかなと思います。こんな感じですね。これに黒豆なんかいって入れても大丈夫、うん、こんな感じですね、はい、でちょっとこれをはい。もう直接ボウルにかけちゃいます。ですね。はい。では、次に、お野菜を。そうそうそう。玉ねぎです。はい。逃げちゃう、たまに逃げちゃう、うん、はい、こんな感じです。今7人の方見てくださってますよ。素晴らしい、ありがとうございます。あとフライパン入れます、はい、で、あとしめじをこの石突きのところをちょっと落としてですね、で、サクサクサク、ズボラなのでこの長さ入れます。
普通ね、ボールとかなんとかさ、入れるんでしょうけど。もう、手早く。で、魚肉ソーセージです。懐かしいなと思って、私も、普段あまり食べないかったので、で、ちょっと言っていいです。いいんだかな、うん、この間、NHK の試して買ってご覧になった人いますかね、能登総合病院の、長谷先生が、この魚肉ソーセージを使って、嚥下障害というか、なんか食べる、噛む、映像であるとか、で、なぜ魚肉ソーセージが、その、嚥下障害とか、こう食べる、噛むのにいいかっていうようなお話をしてたんですね。で、それからちょっと思い出して買ってみたんですね。で、ちょっと健康教室なんかでも、お話しさせてもらってるんですが、ソーセージ自体に油少し入ってるもんですから、弾力もあって、で口の中でうまく丸まってごっくんできるんですね。で結構弾力があって私もあんまり噛み合わせとか良くない方なんですけど、かなり顎を使います。で皆さんちょっと生よりはやっぱりちょっと温めた方がより美味しさが引き立つということで、で魚のすり身なのでタンパク質ももちろんいっぱい入ってますし、今いろんな強化されてる、ビタミン D が強化されてるソーセージとかありますので、ちょっとそういうのをチョイスするとかっていうのでも OK かな、なんて思います。で、これをちょっと炒めていきます。今日弱です。はい。ね、何個かちっちゃいのを作るときは、これ一回取り出してですね、パンケーキに、まあ見えないかもしれないですけど、お惣菜のホットケーキみたいな、そんなイメージです。で、ここで玉ねぎよく炒めた方が、甘みとか、美味しいのが出てきますので、皆さんからコメントも届き始めましたよ。ありがとうございます。炒めてる間ご紹介しますか。はい。はい。じゃあ、小柳さん。おお。小柳さん、おはようございます。おはようございます。ね。で、牛肉ソーセージ手軽に使えていいですよね。すごい栄養もあります。はい。伊藤エリカさんからもアメリカンドッグのような味を想像しています。はいはいはい、そんな感じです。そんな感じです。ありがとうございます。小川さん、今日もありがとうございます。おはようございます。黒亀と聞こえましたが、ちょうどあります。水に一晩漬ける硬いままのお豆を直接辛いりかなっていいのでしょうか。それで OK です。はい、ちょっと硬いですけど、逆にそれが歯ごたえになって噛むっていうことで、すごくいいと思います。はい。はい。じゃあぜひ今日使って、そうですね。黒豆入りをぜひ、はい。してください。ぜひ、後で感想を聞かせていただければ。ね、はい。ありがたいね。何かも載せてもらえるといいですね。はい。それでは、早速、食塊生成にいいものは、先に言うと、食の塊ってこれ何て言うんですか？すごい本当にまとまります、うん、これウインナーだとちょっとまた全然違う噛んだ感じが違うので、うん、やっぱり魚肉ソーセージが良かったです、うん、なんか筋肉にもいいって前、うん、テレビで他の先生をおっしゃってたの、うん、聞いたことあります。そうなんです、そうなんです。うん、若い人にね、魚肉ソーセージ。魚肉ソーセージ。すごいなと思って、一本目もそのまま、噛む練習をす
するんでしたっけ。で、味もついてるからね、ずっとおっと美味しく練習できるというか、訓練できるというか。まあ、その訓練する、口の状態とかもね、もちろんそれは、ある前提にあるということだと思いますけれども、すごいなぁと思いました。いいこと聞きました。うん、よく医療用の噛む感じの検査するやつとかもありますけど、まあ、本当訓練になるなぁと思いました。結構、こんな感じで、しとっとしてきますので、このぐらいでいいかなぁと思います。いつも何だろう、結構、70、80、90のデイサービスでのお料理なもんですが、いつもなんか、見た目すぎてしまうというか、というところもあったりして、こんな感じでちょっと見てまいりました。はい。トッププレートは高温です。はい。注意してください。で、これをですね、ちょっと、入るかな？これにこれ。うん。ちょっとちっちゃいかな。今日大きいボールを持ってくるのをちょっと忘れてしまってですね、途中で思い出して、まあいいかと、こんな感じです。で、もうミックスベジタブルはこのまま冷凍解凍しているので、あとチーズ、チーズもタンパク質カルシウムありますし。で、くるみとアーモンドということで、ビタミン E が豊富に入ってますので、血管丈夫にしてくれたりとかしますし、あと、こんな感じで、コロコロと、切っていただけば。ですね。今日のソーセージはカルシウム と、ビタミン D が強化されているソーセージを使いました。普通のソーセージと味は全然本当変わらないです。はい、こんな感じですね。で、ちょっとくるみを、ごめんなさい、これとちょっと揚げます。で、普通にホットケーキミックスみたいな、ホットケーキを作る感じで。よいしょ。で、牛乳。150なんですね。ちょっと硬さを見て後から、ちょっと箸を菜箸を忘れてきてしまった。普通計量スプーンはこういう使い方はしませんが、ちょっと忘れちゃったので。普通に小麦粉でももちろんいいと思うんですけれども、ホットケーキミックスだと仕上がりがふわっとして簡単だし、あまりダマにならないというか、それで今日は使います。結構乱暴に混ぜても大丈夫です。これをシ
と思って、よいしょ、皆さん普段お菓子とか作りますかね、どうですかね。私もお菓子作りはなかなか上手にできなくてですね、この間蒸しケーキ、蒸しパンケーキというんですか、それも粉をただ入れればいいやつをやったんですけど、こんなまんじゅうみたいになってしまって、もうショックでした。で、かぼちゃとなんだっけな、なんか、ま、混ぜればいいだけのやつもなんかベジャっとなって膨らまなかったという。今塩コショウ入れてます。伊藤さん、忘れ物に動じなくなってますね。そうなんですよ。もうちょっとやっこいんだかな。ちょっと、もうちょっと柔らかいですよね。普通ね。もう少し牛乳を入れますね。今ちょっとこれらをどうしようか悩んでました。全部入れちゃうと、ミックスベジタル、色味もいいですよね、ミックスベジタル、ね、で、くるみを入れます。で、先ほど炒めたこれらを入れます。ちょっとね、もう一回り大きいボウルだとよかったんですけど、うまく混ぜれるかな、頑張る。こんな感じですね。なんか計量スプーンがかわいそうよいしょ、こんな感じかな。はい。ざっくり。もうこんな感じです。これを焼いていきます。はい。で、油をさっと回して、加熱調整をしてください。調理。最初は中ですかね。はい。よし。このレードル横のお玉はですね、燕三条、新潟の燕三条で欲しいなと思って。お店の方に取り寄せてもらったんですよ。何がいいかというと、ここのつなぎ目がないので、ここですね、つなぎ目がないので洗うのがすごく楽なんです。ここ普通だとこんな感じでつなぎ目ありますよね、うん、なのですごく重っ、とてもいいやつです。で、70cc、これで入るんですけど、だいたい普通のお料理でも、これに、このぐらいの大きい鍋に、
70cc のお醤油とか、みりんとか、酒とかってすると、煮物、簡単にできますので、で、割合でちょっと醤油足したりとかっていうようなやり方で、とても便利です。ああ。一回フライパン冷やすんでした。まあまあいい。もうちょっと。ホットプレートだと多分きっともうちょっとうまくいくんだと思うんですけど、まあフライパンで。薄くなったね。あまり強い火だと焦げちゃうので、ちょっと中火ぐらいでですね、こんな感じです。で、プクプクと言ってきますので、皆さん毎日運動してますか？で、最近始めたのが朝の朝礼の前にちょっと時間あるんですね、5分そこら。そこで、なんだろう、伸ばす。スクワットもそうなんですけど、体をこう伸ばすのをやってます。で、すごく硬いんですけど、これでも柔らかくなった方なんです。で、こう手上がるようになりました。どうでしょう。いくらか。で、ちょっと背筋も少しこんな感じで伸びるようになりました。すごいすごい、うん。前はちょっとこういうテーブルに手をつかないとなかなかピンと立てなかったんですけど、だいぶ良くなりました。はい、ちょっと少し弱めにします。で、中にプツプツとこう、なんでしょう、穴が開いてくるというか、少し穴が開いてくるんですね。そしたら、フライ、表、裏と返していくという感じです。ヒュッ。あ、ちょっと焦げちゃいました。まあまあ。はい。こんな感じですね。なかなか温度が難しい。でも味は、ほぼほぼ、ないので、今日は、ちょっとカロリーアップっていうか、フレイル予防も含めての、ご紹介なので、マヨネーズとケチャップで、2色でこう、混ぜて、ソースにしたいと思うんですけど、マヨネーズはだいたい大さじ1杯で、かなりのカロリーになりますので、1g だいたい9カロリーになりますので、ちょっと、食事が取れないなぁなんていう時に、マヨネーズを少し茹でたお野菜なんかに混ぜたりとか、それにちょっとすりごまなんか入れるとなおいいかなと思います。どうだろう、ひゅっ、こんな感じですね。うんうん、いいと思います。ちょっと今日爪楊枝がなくて、
焼けたかどうか。あ、はいはい。もう焼けましたね。こんな感じです。はい。で、出来上がりです。はい。で、これに、ゆず、今、トップグレードは高温です。はい。ゆず、旬になってきましたけど、ゆずをちょっと汁、絞って入れて、皮は、一緒に混ぜちゃうとビタミン C 全部飛んじゃうので、ちょっとお好みで、吸ってもいいだろうし、上さ乗せて、食べる、ポン酢みたいにして、和風にして食べると、とっても美味しく、また変わった味を楽しめますので、味変で、洋風になったり、和風になったりしますので、ぜひお試しいただければなと思います。で、これを全部焼いてると日が暮れちゃうので、とりあえず1枚焼き上がりました。うん、まあ皆さんの方も手順とかはね、マイクできると思いますので、はい、こんな感じです。はい。ソースは作らない。あ、ソース、ただ混ぜるだけ。わかりました。ソースをただ混ぜるだけです。これとこれ。うんうん。同じ分量で OK です。はい。はい、ありがとうございます。どうもありがとうございました。で、次回は、11月の28日になります。また同じ時間で、お会いしたいと思いますが、また少し筋肉つけてお会いできれば、ありがたいかなと私自身も思いますので、皆さん体操しましょう。ありがとうございました。